野球発祥の地で男子相手にマウンドへ上がった18歳ナックル姫も。続いては野球の本場アメリカに渡ったなでしこ、男子相手にマウンドに上がるあのナックル姫です。今年海を渡りナックルボーラーとして名を馳せた一人の女性投手、吉田愛理18歳。シーズンを終えた彼女が帰国前どうしても訪れたかった場所がここボストン。全然雰囲気違うね。さっきやっぱすごい都会ですね。今年5月、彼女はカリフォルニア州にある独立リーグのチームに入団。野球の本場アメリカで史上2人目となる女子プロ野球選手の誕生だった。 My name is Eri Yoshida. I'm knuckleballer. 海を越えてやってきたナックルプリンセス。その存在を印象付けたのはデビュー戦、体格が全く違うアメリカの選手を得意のナックルで封じ込める。さらには史上初めて女子の選手としてヒットを記録。誰も成し得なかった偉業をやってのけ、その衝撃は地元のみならず全米を駆け巡った。しかしその後彼女を待っていたのは厳しい現実。生命線であるナックルの制球が定まらない。マウンドに上がるたびに成績が下がり、次第に登板の機会もなくなっていった。ナックルがなかなかコントロール決まらなくて、ストレートもスライダーもなんだろう、ナックルみたいにちょっと置きに行っちゃう感じになって、それをやっぱすごい簡単にやっぱ打たれましたね。どうすればいいのかやっぱすごい考えて試行錯誤してるけど、やっぱすごいすごいこらえてたけど、やっぱ時々泣いちゃったりだとかして。シーズン終盤、チームはプレーオフに進んだが、吉田はベンチから外される。志半ばで帰国を余儀なくされたが、その前に向かったのがボストンのフェンウェイパーク。なぜならここには3月に直接指導を受け、彼女が憧れるナックルボーラーウェイクフィールド投手がいるから。 Good! Yeah, good season. How was your season? Good! Yeah? Yeah. Everything work out good? Yes. Good knuckleballs? Not so good? Not so good. I need more practice. More practice? Yes. That's okay. Yeah. You have fun? Yes. Yeah, good. 成績だけを見ると不本意なシーズン。しかしこのようにアメリカで多くの刺激を受ける中で、ある手応えも掴んでいた。やっぱチームメイトとか、そのお客さんで見てた日本人の方とかが、ナックルの方がやっぱ当たってもその外野の前だったりだとか、そこまで遠くに飛ばされてないから、本当にナックルをもっとよくしたらいいよってやっぱすごい言われます。本当にナックルは難しいですよ。けどすごいです。彼女にはナックルという武器がある。だから一度掴んだ夢をまだまだ簡単に手放すわけにはいかない。悔しさは正直すごい残ってますし、いいナックルが決まれば本当に結果をもっと残せて、いい成績が残せるってすごい自分の中であるから、もう諦められないというか、またアメリカでしたいです。さあ、その気になる来シーズンなんですが、来年に関してはまだ全くの白紙で、ただ吉田投手自身はもちろんアメリカ独立リーグの同じチームでもう一度プレーしたいというふうに言っていて、監督ももう1年というふうに言っているんですが、まだわからないという現状です。で、ひとまずオフには日本でトレーニングに励みそうです。続いては